あれ？動かない。人生の岐路である就職の最終面接の日。俺は踏切のど真ん中で、シニアカーに乗ったまま動けなくなっているおばあさんに遭遇した。おばあちゃん、危ない。助けに入ったはいいものの、大切な面接に遅刻してしまう事態に。だが、このおばあちゃんとの出会いが、俺の人生をとんでもない方向へ導くことになるなんて、この時の俺には想像もできなかった。俺は大学4年生。今年卒業予定の理系男子だ。思い出深いこの大学とももうすぐお別れ。卒業論文のための研究も決まり、研究計画にも目処が立った。そうして就活に専念していた4年生の6月。嬉しいことに、俺は一流企業の最終面接に残った。受ける企業は業界最大手の医薬品メーカー。今日がその面接の当日。俺の今後の人生が決まる日だ。あんまりよく眠れなかったな。緊張しすぎて、昨夜はあまりよく眠れなかったんだ。今も手が震えるほど緊張していて、深呼吸を繰り返し一人暮らしの部屋を出た。本来は次の電車でいいのだが、万に一つも遅刻はしたくない。早めに家を出て駅に向かうことにする。駅に向かう道のりは7、8分程度。面接での受け答えをブツブツつぶやきながら歩いていると、とんでもない場面に出くわした。あらら、動かないわ。どうしましょう。踏切のど真ん中で、シニアカーに乗ったおばあさんが立ち往生しているではないか。どうしました？大丈夫ですか？あ、ごめんなさいね。動かなくなっちゃったみたいなの。ちょっと見てみますね。シニアカーの故障かな？と思ったけど。見てみると線路の溝に、車輪ががっつりはまっていたんだ。車輪が溝にはまっちゃってますね。あらまあ、そうなの？困ったわ。試しにおばあさんが乗ったままシニアカーを動かしてみたけど、びくともしない。これはちょっとやばいな。一人ではどうすることもできないと判断した俺は、通行人に声をかけた。すみません。どなたか手伝っていただけませんか？大丈夫？おばあさん、僕に捕まって。近くにいた通行人の男性が協力してくれて、おばあさんを担ぎ上げ、線路の外に連れ出した。その間に俺は非常停止ボタンを押す。それから、溝から車輪を引き抜こうと奮闘した。おやー。車輪の大きさが溝にジャストフィットしているから、なかなか引き抜くのが難しい。こっち持ちますね。せーの。汗だくになりながら、どれくらい車輪と格闘しただろうか。通行人の男性と二人がかりでなんとか車輪を引き抜き、俺たちは踏切から脱出した。幸い、まだ踏切音は鳴っていない。電車が止まってくれたのか、それともまだ通過する時間が来ていないだけなのか。ああ、よかったよかった。お兄さん、悪いけど僕、急いでるんで、それじゃあ。通行人の男性は足早にその場を去っていった。俺も相当急いでるんだけどな。まあ、非常ボタンを押したのは俺だし、仕方ないか。おばあさん、とりあえずこれに座ってください。先ほどなんとか踏切から引っ張り出したシニアカーに、腰掛けてもらう。俺は非常ボタン横に書いてある連絡先に電話して、ことの次第を説明した。最寄り駅の係員がすぐに行くから待っていてほしいと言われ。俺はその間に、面接に行く会社に遅刻をするとの一報を入れた。これ、車輪がパンクしてますね。無理やり引き抜いちゃったから。じゃあ、これに乗って帰ることはできないわね。そうですね。ご家族に連絡取れますか？シニアカーも持って帰らないといけないですし。シニアカーと一緒にタクシーには乗れないし、バスだって無理がある。電車なんてもってのほかだ。そう
連絡してみるわ。そう言っておばあさんは、スマホを取り出し電話をかける。孫が迎えに来てくれることになったわ。本当にごめんなさいね。お仕事に行く途中だったんでしょう？いえ、面接なんですけど、遅刻するかもしれないって連絡したので、大丈夫です。受付の人は困惑していたけどな。そりゃそうだ。俺だって面接に遅刻するって電話が来たら、困惑するだろう。でも、一流企業の最終面接より、人の命の方が大事だと思ったんだ。もしここで面接が受けられなくても、今後も同じようなチャンスがあるかもしれない。でも、人の命に次なんてないし、このまま見捨てたら、俺は一生後悔することになるだろう。そうこうするうちに駅の係員が到着。ご連絡いただいた方というのは、はい、俺です。俺は再度事情を説明する。本当にご迷惑をおかけして、申し訳ありません。こちらの方が助けてくださらなかったら、どうなっていたことか。いいえ、お怪我がなくて何よりです。係員さんはおばあさんにそう言うと、俺に向き直って、迅速に対応していただき、ありがとうございました。あとはこちらで対応しますから、もう結構ですよ。お忙しいでしょうに、ありがとうございました。と、丁寧に言われたので、俺はびっくりした。電車を止めて怒られるんじゃないかと思ってたから、無事に解決し、ほっとしていた時だった。おばあちゃん、大丈夫？ああ、かな。ごめんねー。そんなことはいいのよ。怪我はない？大丈夫よ。こちらの方が助けてくださったの。ああ、この子は孫のカナです。おばあさんを迎えに来た孫のカナは、顔面蒼白で慌ててやってきた。小柄で目がクリッとしていて、なんだかリスを連想させる。俺よりちょっと年下かもしれない。シニアカーの車輪が溝にはまって、動けなくなってたんです。それで、車輪もパンクしてしまって。そうだったんですか。祖母を助けていただいて、本当にありがとうございます。いえ、当然のことをしただけですから。トランクに乗せるの手伝いますね。俺はカナと一緒にトランクにシニアカーを乗せた。後部座席には、チャイルドシートに乗せられた赤ちゃんがいた。ここまでして時計を見ると、今から面接に行ったら、もしかしたら間に合うかもという時間だった。じゃあ、俺はこれで。何から何までありがとうございました。お兄さん、助けてくれてありがとうね。お名前を教えてくれないかしら。はい、英国大学理学部の、一致と申します。その時俺の頭の中は完全に面接モードになっていて、変な自己紹介をしてしまったことにも気づかず、俺はダッシュでその場を走り去った。去り際にカナが、英国大学、とつぶやいたのも、耳に入らなかった。息を切らせながらも、俺はなんとか面接会場に到着した。すみません。本日面接の予定だった、英国大学の一致と申します。一応連絡を入れていたけど、受付のお姉さんは怪訝な顔をしていた。これは後から気がついたんだけど、俺のスーツは土汚れがひどくて、汗もかいていて悲惨な状態だったんだ。最終面接は、もう終了しましたよ。そこをなんとか、お願いします。そう言われましても、俺の必死な様子を見て、何かあったのかと察してくれたのか。しぶしぶながらも面接官に掛け合ってくれたんだ。しかし、面接官からの返事はなかなか返ってこない。なんとかここまでこぎつけた俺の就職活動。祈るようにして待つ時間は、
とても長く感じた。そして、戻ってきた受付のお姉さんはこう言った。先ほど面接官の方でも協議した結果、面接時間は10分で対応するそうです。わかりました。ありがとうございます。あそこで引き下がるより、ここに入社したい熱意を面接で伝え、誠意を見せた方がいいと思ったんだ。でも、そんなにうまくいくわけもなくて。事前に連絡を入れていたとはいえ、面接に遅刻なんて言語道断だよ。君。申し訳ありません。スーツも汚いままで、一体面接を何だと思ってるんだい？これには訳がありまして。面接官は3人。全員呆れて俺を見ていた。事情を説明しようと思ったけど、言い訳なんてみっともないと一蹴され。与えられた10分間の面接時間は、ほとんど話を聞いてもらえなかった。当たり前だけど、落ちたなこや。俺は何の手応えもなく、とぼとぼと会社を出た。春からここに勤務という俺の夢は、儚くも砕け散ってしまった。その2日後、キャンパス内の学食で遅い昼食をとっていたら、知らない男性から声をかけられたんだ。君、理学部の一致くん？はい、そうですけど。俺、タケルって言うんだ。院の2年で、年は24歳。あ、ここ座っていい？男性は俺の向かいを指さす。はい、どうぞ。ごめんね。昼飯食ってんのに。食べながらでいいよ。先日、俺のばあちゃんを助けてくれたそうで、お礼を言いに来たんだ。本当にどうもありがとう。気さくな態度とは裏腹に、タケルさんは俺に丁寧に頭を下げた。助けたって。シニアカーに乗ったばあちゃんだよ。踏切で動けなくなってたとこを助けてくれたんだってね。妹から聞いた。あの時の、とんでもないです。よく俺だってわかりましたね。一致くんの名字、変わってるから。学部と名前たどったら、あいつだよってすぐ教えてくれたよ。確かに俺の名字はかなり珍しくて、今まで同じ名字の人に会ったことがない。ところで、あの日面接だったんだって？感触はどうだった？いやー、ダメだったと思います。ろくに話も聞いてもらえなくて。もしかして、遅刻したとか？事前に遅れるかもしれないって、連絡はしたんですけどね。嘘。それって、ばあちゃんに構ってたから遅れたんだよね。あっちゃー、それは申し訳ない。いえ、面接よりも人の命の方が大事ですよ。それに、面接官に散々言われて、なんかここじゃないかもって思ったんです。まあ、これでダメなら縁がなかったってことです。ちなみに、どこ受けたの？ビータ薬品です。マジ？業界最大手じゃん。すげえな。タケルさんは少し考えてから。そんな一流企業の最終面接に残るくらいなら、一致くんはきっと優秀なんだろうね。院に進んでもいいんじゃないか？いいんですか？俺でも行けたんだし、君なら余裕だと思うけどな。来春の受験ならまだ間に合う。院生暮らしも悪くないよ。学部生の頃とは段違いに忙しいけど、好きな研究がいっぱいできる。院生か。お金がかかりそうで、考えてなかったんですけど。奨学金とかは？院卒で就職がうまくいけば返せると思うよ。確かに。俺とはちょうど入れ替わりになるから、一緒には通えないけどね。あはは。それは残念です。
ちなみに、たけるさんはすでに就職先が決まっていて、春からは企業で研究職をやるそうだ。どこの会社かまでは聞かなかったけど、俺はたけるさんの話を聞いて、大学院もいいなと思った。他の会社にも申し込もうとしていたが、さらに研究を深めるのもいいかもしれない。その場で検索し大学院入試について調べると、現実的に可能であることが分かった。秋の入試だとギリギリの日程だが、4月入学を目指すなら十分に時間がある。これも何かの縁かもしれない。やる気が出た俺は、すっかり乗り気になった。また今度飲みに行こうぜ。気さくな先輩と知り合えてよかった。ほどなくして、先日の面接の不採用通知が届いた。あらかじめ覚悟はしていたので、思ったほどのショックは受けなかった。そうして俺は、本格的に大学院に進学するための準備を始めた。次の日、本当にたけるさんから連絡が来て、飲みに行った。思いがけないきっかけで、頼りがいのある親しい先輩ができた。たけるさん、俺、指導教官の先生にも相談して、大学院を目指すことにしました。おう、そうか。ってことは、はい。最終面接は落ちました。他に受ける気だった企業ともおさらばです。そして、大学院の受験対策について、たけるさんがアドバイスしてくれた。経験者の話だからとてもありがたかった。ところでさ、うちのばあちゃんも妹も、一地くんにお礼がしたいって言ってるから、一度うちに遊びに来てくれないかな？そんな、お礼なんていいですよ。いやいや、そんなこと言っても、ばあちゃんの命の恩人なんだぜ。本人の気も済まないと思うから頼むよ。そうですか。じゃあ、それと、妹のことなんだけど、かなとはあの時あったんだよね。はい。綺麗な妹さんですね。赤ちゃんもいるなんてびっくりしました。そのことなんだけどね。かなは昨年結婚して、半年前に娘のゆきを産んだんだけど、旦那がかなの妊娠中に、交通事故で亡くなったんだ。だから、まだ立ち直ってなくてさ。そういう事情だってことだけ、知っておいてくれないか。はい。わかりました。そして、約束の日にたけるさんと待ち合わせて、一緒に家に行ったんだが、立派な家すぎて俺はのけぞった。洗練されたデザインの一軒家。モダンな外観、白い壁と大きな窓。エントランスには、木製のドアとシンプルなポーチがある。広い庭には手入れの行き届いた芝生が広がり、季節の花が咲いていた。車庫には、かながおばあちゃんを迎えに来た時に乗っていた、大型のワンボックスカート。最新モデルの高級車があった。ビビりながら中に入ると、先日のおばあさんが温かく迎え入れてくれた。いらっしゃいませ。今日はわざわざありがとう。こちらへどうぞ。おばあさんはゆっくりと歩きながら、俺をリビングへ案内してくれた。手すりがあちこちについているので、どうやら家の中では歩けているらしい。広々としたリビングにはかながいて、娘のゆきちゃんを抱いてあやしていた。テーブルにはすでに数々の料理が並んでいた。料理はどれも本格的なもので、スタッフらしき人がサーブしてくれるようだ。ケータリングサービスとかいうやつなのかな？それともお手伝いさん？おばあさんとたけるさんが席に着く。かなも自分の席近くに置かれたゆりかごみたいなやつに、ゆきちゃんを寝かせて席に着いた。全員が揃ったところで、いっちさん、改めまして、私は二人の祖母で和子と言います。先日は助けていただいて、本当にありがとう。和子さんがそう言うと、
たけるさんもかなも頭を下げた。なんか改まってしまって、俺はあわあわしてしまう。たけるから聞いたんだけど、あの日の面接ダメだったって聞いて、本当に申し訳なく思っているの。ごめんなさい。そんな、謝らないでください。落ちたのは俺の実力ですから。それに、俺は当然のことをしただけです。もう気持ちは大学院進学に切り替わってますから、本当にもう気にしないでください。それからは和やかな雑談に入った。料理はどれも素晴らしく、俺はいじましくも。これっていくらぐらいするのかななんて考えてしまった。この豪邸には、和子さんとその息子のたかしさん、たけるさんとかなとゆきちゃんの、5人で暮らしているそうだ。パパはいつも忙しくって、帰ってこない日もあるんだけど、今日は一致さんに会うために、急いで帰ってくるって言ってたわ。かなが俺ににっこりと笑いかけた。たけるさんから聞いた気の毒な事情が一瞬頭に浮かんだが、かなはとても綺麗な人だ。肌は透き通るように白くて、髪はサラサラで見とれてしまう。その時、かなと目が合ってしまい、俺は顔が赤くなった。そうこう言っている間に、たけるさんとかなの父、たかしさんが帰ってきた。いやー、遅れてすまなかったね。あら、お帰りなさい。こちらが助けていただいた一致さんよ。息子のたかしです。俺はたかしさんの顔を見て驚いた。なんと、ABC 製薬の社長ではないか。ABC 製薬は中堅の製薬会社だが、海外にも拠点を持ち、グループ会社もたくさんある。俺が受けた会社よりはだいぶ規模は落ちるが、それでも有名な会社だ。それじゃあ、たけるさんは御曹司？マジで？目を白黒させる俺に、たかしさんは、いっちくん、この度は母を助けてくれて、本当にありがとう。と言って、丁寧に頭を下げた。ABC 製薬の社長に、頭を下げられるなんて。いや、当然のことをしたまでですから。しどろもどろになる俺に、たけるさんが助け舟を出す。いっちくんはね、俺の後輩になるんだ。いや、まだ受かってないですよ。話を聞く限り大丈夫だよ。研究のテーマもしっかりしてるし、学部の成績も素晴らしいし。ビータ薬品を受けたんだってね。なら相当優秀なんだろう。いっちくんは実家から通ってるの？いえ、実家は山口県なんで、アパートで一人暮らしです。そうか。じゃあ、ちょっとキャンパスから遠いな。院生はかなり忙しくなるから、なんならうちから通えばいいんじゃないか？あ、それいいね。いっちくん、院生になればバイトする時間なんてなくなるんだから、そうしなよ。そんなことまでしていただくわけには。何を言う？私の母の命の恩人なんだ。それくらいのことは何でもない。感謝の気持ちだと思って、ぜひそうしてくれ。そうね。余っているお部屋がいくつかあるし、そうなさいな。ありがとうございます。俺としても就職するつもりでいたので、これ以上実家に負担はかけられない。成績は優秀なので、学費は奨学金でなんとかできるとしても、生活費の捻出に頭を悩ませていたところだったんだ。たかしさんの提案を、ありがたく受け入れることにした。その時、ひえーん。ふえーん。と、ゆきちゃんが泣き出した。あらあら、目が覚めたのね。そう言って、かなが立ち上がってゆきちゃんを抱っこした。俺は赤ちゃんなんて身近にいたことがないから、珍しくて仕方がない。じっと見つめていると、ゆきちゃんと目が合った。
そしたら、ゆきちゃんがにっこり笑ったんだ。かわいい。思わず声が出ていた。すると、かなが嬉しそうに笑い、よかったら、抱っこしてみます？と言ってくれた。いいんですか？でも、赤ちゃんなんて抱っこしたことないし。大丈夫ですよ。かなからゆきちゃんを受け取る。うわぁ、ちっちゃい。壊れそうだ。これでも大きくなったんですよ。生まれた時はこの半分くらいだったんだから。ゆきちゃんは俺の目をじっと見ている。腕にゆきちゃんの温かい体温と命の重みを感じて、なんだか感動してしまった。あら、ゆきちゃん、泣かないわね。俺が抱っこするとすぐ泣くのに。かな以外の人だとすぐ泣くのにな。よっぽど一致くんのことが気に入ったんだな。そんな感じで、緊張しつつも楽しい時間を過ごし、驚いてばかりの一日が終わった。3月、俺は無事大学院に合格し、たけるさんの家に引っ越した。今までのアパートよりもキャンパスから近くなり、家賃も食費も浮いた。部屋なんて、俺が今まで住んでいたアパートよりずっと広い。食費くらいは入れさせてください。という俺の言葉は、かなによって一周された。パパもお兄ちゃんもほとんど家で食べないから、私とおばあちゃんだけなのよ。2人も3人も一緒よ。俺も研究で忙しくなったが、それにはをかけて、社会人になりたてのたけるさんと社長のたかしさんは忙しそうだ。俺は自然とかなとゆきちゃん、和子さんの3人と過ごす時間が多くなる。この家では買い物や掃除は主に、家事代行サービスの人が来てやってくれるそうだ。料理も頼むことはあるらしいが、基本的に和子さんとかなが作っている。ただいま。お帰りなさい。大学から戻ると、いつもかなが迎えてくれる。これがもう嬉しくて、くすぐったくて仕方がない。あれ？和子さんは？今日はちょっと足が痛むらしくって、さっき部屋に戻ったわ。そう言いながら、かなは手早く夕食をテーブルに並べていく。その日のメニューは鶏肉の照り焼き、菜の花の卵とじ、キノコのあんかけ豆腐、ほうれん草と揚げの味噌汁とわかめご飯だ。どれもかなの手作りだ。この状況、新婚さんみたいじゃないか。嬉しい。でも、恥ずかしい。ゆきちゃんが何か言っている。お腹が空いているのね。かなが赤ちゃん用に細かく刻んだおかずを、ゆっくり口に運んでやる。と、ご機嫌なゆきちゃん。いただきます。俺はキノコのあんかけ豆腐を口に運んだ。美味しい。俺はお世辞じゃなく本気で言ったんだ。地味な和食が多いって思ってるでしょう？上目遣いでちらっと俺を見て笑う。かなのこの表情が、俺は大好きなんだ。ドキドキしてしまい、慌ててわかめご飯を口に入れる。実は、私の母親はね、私が中学1年の時に癌で亡くなったの。それから私とお兄ちゃんは、おばあちゃんに育ててもらったから、おばあちゃんの料理を覚えたのよ。へえ、そうだったんだ。パパは私が物心ついた頃から忙しかったから、3人暮らしみたいなものだったわ。お兄ちゃんはパパからの期待が強くってね。だけどそれにちゃんと応えて優秀で、私はずっと劣等感を持ってたの。へえ。ごめんなさい。こんな話、楽しくないわよね。俺はかなの話なら何でも聞きたかった。家族のことはかなの旦那さんのことがあるから、極力俺からは聞かないようにしていた。だから、未だに何も知らないんだ。いや、聞きたいな。
よかったら続けて。ありがとう。私ね、高校生の頃から付き合っていた人がいて、りょうって言うんだけど、私が19歳の時に、彼の子供を妊娠したの。お互いに真剣だったから、りょうは大学を卒業したら結婚しようって言ってくれたんだけど、私のパパに大反対されて、勢いで家を飛び出して、りょうのアパートに転がり込んで、それからすぐに籍を入れたの。おばあちゃんは理解してくれて、経済的に援助してくれてたわ。だけど、もうすぐ出産という頃、りょうが交通事故に遭って亡くなったの。その時、もうショックで声も出なかった。家族はそんな私を支えてくれて、それで雪が生まれたの。母親を亡くし、夫も亡くし、なんて自分は不幸なんだろうって、ずっと嘆いてたわ。かなは少し涙ぐんだように見えた。そして、かなはご飯を食べ終えたゆきちゃんを抱き上げて、背中を優しくトントンする。でもね、まだ全てが吹っ切れたわけじゃないけど、ゆきのために頑張らなきゃって、思えるようになってきたのよ。りょうのためにもね。そう言ってかなは微笑んだ。俺は自分より年下のかなが経験した壮絶な悲しみを想像して、圧倒された。それと同時に、亡くなった夫のことをまだ思っているのだと感じて、俺は辛くなった。亡くなってからそんなに時間も経っていないんだから、当然だよな。俺は初めて会った時からかなのことが好きで、その思いはこの家に来てから、どんどん大きくなっていた。俺はもう気持ちが抑えられなかった。俺は、かなさんのことが好きです。ゆきちゃんのことも可愛いと思っている。りょうさんのこと、忘れられないのはもっともだと思う。だけど、俺じゃダメですか？俺じゃあ、ゆきちゃんの父親になれませんか？かなさんのりょうさんを思う気持ちは、そのままでいいんです。俺はついに言ってしまった。しばしの沈黙の後、かなが口を開いた。ありがとう。一輝さんの気持ちはとても嬉しい。でも、私にそんな資格があるのかな。私、ずっと家族に甘えて生きていたの。自分の境遇を恨んだこともあったけど、それは私が世間を知らなかっただけ。パパが私の結婚に反対したのも、今なら私のことを思ってのことだったというのがわかる。経済的な後ろ盾がなかったら、私はとっくに死んでいたわ。雪を道連れにしていたかもしれない。もう少し、自分自身を信じられるようになるまで、時間をくれないかな。かなは涙を浮かべてそう言った。これは、振られたのか？いや、多分かな自身が何か思うことがあって、自分にけじめをつけたいんじゃないだろうか。わかった。かなさんがいいと思うまで待ってるよ。それから2年が経ち、3月に俺は修士課程を修了して、ABC 製薬への就職が決まった。将来の幹部候補として、社長の高志さんに期待されての就職だった。去年、高志さんに言われたんだ。一輝くん、ぜひ我が社に来てくれないか？君が母を助けた時の対応は、素晴らしいものだったと思っている。周りに協力を求めて非常ボタンを押し、対象を救助する。その後職員に連絡して、適切な対応をする。とっさの判断力と行動力は、称賛に値するよ。ましてあの日は、自分の人生を左右する大切な日だったんだ。それにもかかわらず、躊躇することなく人命救助をするなんて、なかなかできることじゃない。それに一緒に生活する中で、君の穏やかな性格や誠実さを感じることができた。そんな、光栄です。一応規定通りの試験は受けてもらうが、私が推薦する。君は将来間違いなく、
タケルの右腕になってくれると確信しているよ。ありがとうございます。人に親切にすれば、巡り巡っていい報いとなり、やがて自分に戻ってくるものなんだな。ちゃんと見ている人はいるんだと、俺は嬉しくなる。俺は社長やタケルさんの期待に応えるために、ABC 製薬で一生懸命働こうと思った。そして、この2年の間に、さらにカナとの距離も縮まっていた。パパ抱っこ。3歳になったゆきちゃんは、なぜか俺のことをパパと呼ぶようになっていた。そして不思議なことに、それを誰も止めないんだよな。この間までバブバブ言ってたのに、今はそこら中を走り回っている。カナは2年前から、通信の短期大学で保育課程を学んでいて、卒業間近だ。今日は俺の卒業と就職、そしてカナの卒業を祝うため、家族一同が自宅のリビングに集まった。初めてここに招かれた日と同じように、立派な料理が並ぶ。高志社長が口火を切った。一輝くん、卒業おめでとう。そして、我が社へようこそ。君のような優秀な人材がうちに来てくれて、本当に嬉しく思う。タケルと共に、我が社の将来を担ってほしいと思っているよ。それからかな。本当に卒業おめでとう。ユキを育てながらよく頑張ったな。お前の一番辛い時に寄り添ってやれなくて、父親としてすまなかったと思っているよ。かな。お前は私の宝だ。自慢の娘だよ。おめでとう。お父さん。カナは涙を浮かべながら笑った。では、一輝くんと我が社の未来を祝して、乾杯。タケルさんが温度をとって、食事が始まった。今となっては、おばあちゃんの大手柄だったな。あら、何がかしら？あの時、踏切内で立ち往生してなければ、一輝くんに会うこともなかったし。そしたら多分今頃、一輝くんはビータ薬品の社員だよ。まあ、じゃあ私も、ABC 製薬に貢献したってわけね。何言ってんだ。母さんはずっと我が社の貢献者じゃないか。俺も一輝と一緒に働けるなんて嬉しいよ。よろしく頼むな。はい。パパ抱っこ、抱っこ。ユキが両手を俺に伸ばす。俺はユキを抱き上げた。その時、カナが驚くことを言い出したんだ。一輝さん、就職おめでとう。前に、ユキの父親になりたいって言ってくれたよね。え？あ、うん。ここでそれ言う？みんなの前で。あれはまだ有効かな？高志社長、和子さん、タケルさんの視線が、俺に集まる。もちろんだよ。みんなにも聞いてほしいの。私、この2年間で色々学んで、物事を前向きに捉えられるようになったの。家族のことも寮のことも、素直にありがたいと思えるようになったのは、一輝さんのおかげだと思ってる。こんな私でよかったら、付き合ってくれませんか？え？だからなんでみんなの前で？そりゃあ、この前タケルさんと話した時に。一輝はカナのこと、どう思ってるの？初めて会った時から好きですよ。ここに来たばかりの頃、告白したんですけど、待ってほしいって言われたんです。今も気持ちは変わらない？はい。じゃあ、決まりだな。って言われて、何が決まりなんだって思ったけど、もしかしてこのことだったのか？じゃあ、ここははっきりして、みんなに認めてもらわないと。俺は覚悟を決めていった。かな？ありがとう。俺の気持ちはずっと変わってないよ。
俺はゆきちゃんの父親になりたい。かなとずっと一緒にいたい。俺と結婚してください。俺はみんなの前で、はっきりとプロポーズした。嬉しい。私も一輝さんのことが好き。これからゆきのためにも、私は前を向いて生きなきゃいけない。一輝さんとなら、亮も許してくれると思う。パパ、いいよね？ああ、一輝くん、娘をよろしく。家族のみんなはとっくに、かなの気持ちも俺の気持ちも知っていたらしい。パパ好き。キャッキャとゆきが笑う。俺の人生の中で、最高の瞬間だった。翌日、かなとゆきと3人で、りょうさんの墓参りに行った。言い出したのは俺だ。最愛の娘の顔を見ることなく、この世を去ることになった無念は、いかばかりだろう。俺はろうそくを灯し、線香をあげて手を合わせる。亮、私はこちらの一輝さんと、結婚することにしました。私はこっちで頑張るから、応援してください。ゆきのことを見守ってね。りょうさんの思いを、どれだけ告げるかわかりませんが、かなとゆきを必ず幸せにします。その時、ろうそくの炎がぶわっと一瞬だけ大きくなって、りょうさんが俺に、頑張れと言ってくれた気がした。ゆきは俺のことをパパと呼ぶけれど、早いうちから、ちゃんと本当のことを告げておこうと思っている。その年の秋、親族だけで結婚式を挙げた。俺の両親は、2年前に俺がビータ薬品に落ちた時はさすがに残念がっていた。だけどそれから、俺は ABC 製薬の社長宅に下宿して、そこに就職。さらに、そこのお嬢さんと結婚することになったと言ったら、俺の両親は腰を抜かさんばかりに驚いていた。そして、結婚して2年目にゆきに妹が生まれた。名前はマリサと名付けた。かなは生まれたばかりの妹の世話をしたがるゆきを見つめながら、辛いことがたくさんあったけど、一輝さんのおかげで今はとても幸せよ。と言ってくれた。俺だって最高に幸せだよ。これが俺の馴れ初め話。最後まで聞いてくれてありがとう。みんなも大切な思い出があれば、ぜひたくさん聞かせてほしい。